여기는 회사원 A! 여러분 안녕하세요 저는 지금 어딘가에 와있는데 여긴 과연 어디일까? 짜잔! <laughs> 여기는 응, 여기는 세키네 리사님의 음 화장품 방 그리고 편집하는 작업용 방입니다 그렇습네 그러면은 여기에 있는 일본의 뷰티 크리에이터 세키네 리사님의 화장대를 공개해보도록 하겠습니다 감사합니다 고사합니다 예이 始めますはい、はい、こちらですね私のコスメエリアこちらはここからここまでおー <laughs> って感じはい、ではあの紹介お願いします、はい、ここにあるのはコスメの消費期限を考えて、はいうん、ほぼ1年うーんいなのものうんだいたいはって感じですで、こっちからいくんじゃはいこっちは一番上はベースとファンデーションああプライマールリッファンデーションそうそう、ファンデーションを入れてるエリア、はい これちょっと入りきんなかったんだけどパウダーとかそこら辺を入れてるエリアでここら辺はコットンとかなんかそういうやつだねコスメはここまででで続きはこっちリップ若干あるんだけどリップが入りきらなくてこことこことここに入っていろんな場所に入っちゃってる感じその片付けてる基準っていうのはうん なんか、こっちはなんかちょっと飾ってみたいなこれ微妙だけどあとは後から来たものがこっちに来てるねもともと片付けた時のはここって感じかなペンみたいなタイプのとかをここに刺して、うん、みたいな感じそんなに厳密にはね細かく分けてない。 で、ここは A ちゃんからもらったチークとか<ー>これゆんちゃみちゃんのだよねそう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 まあ、リップここにもあったわ <laughs> <laughs> とかチークがここら辺だね、うん、でこっちがチーク,おーチークそう結構こういう感じで入れててキャンメイクとかすごい多い、うん、これクリニークだったりロレアルとかセザンヌとかもある感じ、うん、ドラッグストア系が多い こちへんはハイライトシェーディングおおこれスクールとかもあるしキャンメイクのとかもありますそれ初めて見た嘘うそう出てんの出てんのキャンメイクからこういうやつも出てここはほんとハイライトとシェーディングエリアこっちはこっち側がアイシャドウのパレットとかそういう感じおっきめのやつが入ってて。 で、こっちは、このサイズ一番ポーチに入れない。ああ<ー>。エトボスとかの、こういうやつとか。キャンメイク、ね、多いね。多いね。意外と多い。こういうやつ。シリーズでこう、うん、形があ、ま。あんまり使ってない <laughs> あんま使ってない。なんかこれ、まだ新色で、新しくゲットしたばっかなんで、こちらへんとかも、ここらへんとか使ってるけど、うん、なんか結構こんだけあるから、使うの限られるよね。うん、そう。魔女魔女とか、そういうやつ。で、ここ、アイブロウうん、穴リーのリボンの。そう。 三で、隣もアイブロウうんリセのさっき使ったけどそれの色違いであったりあとこれラネージュのクッションやったけどかもらってとかプチプラのとかが入ってるかなって感じでこれは動画にしたんだけどパレット自分でつく百均の名刺入れとマグネットになってるテープで作れるよっていう動画を作ったんだけどそれのやつ。 ここに置いてる感じですはいその下ら辺はもう見てわかりますねそうヘアバンドよく使うからねヘアバンド好きだ好きだよねそうそうそう結構ファンの方にいただくことも多くて増えてってるんでまあ動画で使い分けてでここら辺んレイドああ。VDL のそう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 パレットがあったりでここはシングルだねはい この感じです、うん、アディクションとかあとエスプリークのって使ったことあるないないないこれめっちゃ人気日本では、うん、シングルアイシャドウ1個800円ぐらいでめっちゃ人気なんですよこれも結構好きで持っててアディクションとかビ、うん、セアバンとか,、うん、とかが入ってるエリアビ、うん、セアバンとはビセカラの割と最近そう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 ,そう割と最近目のやつ、うん、で下は、うん、これもアイででもエチュードとか、うん、こういうやつとかこれだとクリニく クリニックとか、うん、であとはこういうペンシルタイプとか<ー>そういうのも全部ここに入れて<ー>もうここは「愛のコーナー」にしようみたいな感じにしたやつ<ー>そして C1 部のチークもこのようにう全部デ <laughs> ビューしたから蓋は捨てた捨てた全部もうこれにして<ー> <laughs> 糖にして <laughs> 糖にしたそしてブラシ,と、はい、ブラシはここら辺とこっちにも入ってる。 無限にある <laughs> 無限にあってここがカラーのライナーとかペンシル、うん、アイライナーでコンシーラー、うん、アイブロウ系マスカラ、うん、はいそしてここら辺はスキンケアのクリーム 塗ったまま寝るスリーピングパック的なクリーム<ー>こっちもなんかこ,これは私がふざけててデコったからなんかこれなんか携帯のパッケージケースそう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 なんかふざけててって言ったんで本来はこんなのじゃないん <laughs> だけどこれとかあとはまあオイルとか、うん、エッセンスとかこう回って取れるからすごい、ね、そういいかなと思ってでこれね3800円ぐらい。